はい、こちら栄養青木屋さんの変わり声、2歳メスサイズが37センチです。お願いします。はい、もう変わり者といえばもう新潟で青木屋さん、まず、思い浮かぶんじゃないでしょうか。こちらも青木屋さんの超特選の変わり声です。何から出たのかよく分かりませんが、とてもよく変わっております。パッと見白黒に見受けられますが、手の先とか頭の先見てもらうとよく分かりますが、字体は光っております。多分これ黒を なくしますとプラチナのような感じで、光っているのが、分かります。この辺も、目の側の方の先とかで字体が光ってます。手の先もこれ光ってますので、光り物の入った、変わった、和声、鱗のある、感じですね。まあ簡単に言うと公文竜の和声タイプとかそんな感じなんですかね。これも秋に仕入れた魚なんですけど、墨も全く動くことなくですね、完全に固まっておりますので、ずっと今後もこれからこのまんま行くんじゃないかなと思って見ております。本当に青木屋さんだけに何から隣でできたのか全くわからない、そんな謎のめいた鯉です。はい、横ですね、光ってますね、字体が、この白字が、はい、変わってます。このほっぺたもこれ光り物が入ってますからね、光ってます。鱗も光ってますね。はい、お腹です。はい、謎の変わり声いかがでしょうか。はい、字体ちょっと分かりにくいかと思うんですが、字が入ってますね。普通のあの紅白の字体ではないです。はい、銀人とまた違いますしね。はい、はい、本当に光り物のこう自体っぽい、そして豪快な墨が入った一本です。いかがでしょうか。ぜひよろしくお願いいたします。